宇宙の音は聞こえるのか。宇宙は無音ではない音は感じるものでもある。宇宙は真空に近いため、通常の音波は伝わらない。だが、電磁波やプラズマの振動を音に変換することはできる。NASA が公開した宇宙の音は、星やブラックホールが奏でる重低音。それは鼓膜ではなく、魂で聞く音かもしれない。聖中の書は語る、無音の空間に、秘密宇宙の鼓動があるとか。